そういえばね、またつい最近ですけど、煽り運転のね、裁判の話が、ニュースがね、ちょっと出てましたけど、で、どうやったらね、その煽り運転をしないように、もしくは、されないように、すればいいのかなって、これもいろんなね、方が考えたと思うんですけど、私なりにね、ちょっと思ったところを、話しようかなと思うんですけど、この前ね、こう普通にバイパス道走ってて、車間距離をね、自分もやっぱり車運転慣れてるんで、ある程度詰めて走ってるじゃないですか。でそこにね、結構強引にこうぐっと割り込んできた車があって、でそれを見て、なんだよこいつってちょっとイラッとした場面があったんですね。これって、やっぱりみんなイラッとすると思うんですよ。要するになんでイラッとするかなっていうところをちょっと考えると、やっぱりこう、ゆとりがないというか、余裕がないというかね、それはもちろん、心のゆとりとか余裕っていうのももちろんそうなんですけど、よくよく考えると、車間距離、さっきも言いましたけど、車間距離がやっぱり自分も含めやっぱりみんな狭いのかなっていう気はするんですよね。車間距離ってやっぱり車、自分の車とかもそうですけど、慣れてくれば来るほどだんだん詰め気味にならないですか。なんかこうブレーキングとかもうやっぱ慣れてくるんで、ここぐらいまで詰めても大丈夫かなみたいな、この程度の車間距離なら大丈夫かなっていう余裕っていうかな、がやっぱ出てくると思うんですよね。それがちょっと車間距離をこう詰める要因の一つ、それとあと自分がちょっと思ったのは、最近の車の構造っていうのかな、それもちょっと一つあるんじゃないかなと思うんですよね。っていうのも、最近の車ってショートノーズがこう短い車がほとんどじゃないですか。昔に比べてロングノーズの車ってあんまりもうないですよね、今ね。そうなると同じ車間距離をとってもですね、やっぱりショートノーズの方がこの後ろの運転してる人が前の人に対してこうより近く見えるっていうかな。例えば自分がこう運転してて、後ろの人がこう走ってました。で後ろの人は普通に走ってるつもりかもしれないんですけど、ショートノーズであればあるほどですね、その運転手の人がより後ろの人が私にこう近づいて見えるっていうのかな、っていうのもあるんじゃないかなとちょっと思ったんですよね。それってショートノーズだからっていう、ロングノーズであれば必然的にこう運転手が後ろに構造的に座らされるっていうのかな、っていうのもあって、なんか昔に比べてその自分と相手の車でプラスして、その相手の車、後ろの車の乗ってる人がより自分に近く感じるっていうのかな、そういうのがちょっとあるんじゃないかなってふっと思ったんですよね。なので、要するにですね、車間距離ちゃんと取ろうやって話なんですけどね。ぶっちゃけその、心にまずゆとりを持って、で、車間距離も余裕を持ってと。やっぱりこう、割り込まれたくないので、バンバンね。それもあって、ある程度、少し詰めてね、走りたくなる気持ちはわかるんですよ、確かに。確かにわかるんです。わかるんですけど、そこはね、やっぱりこう、安全っていう部分もやっぱありますし、やっぱりこうね、
入れたい入りたいっていう人に対しては、まあ、入れてあげるっていうね、この譲り合いの精神っていうかね、まあ、そういうのも心のこうゆとりがあって初めてできることだと思うんで、まあ、やっぱりね車間距離をちゃんと取るっていうのは大事なのかなっていうね。で意外とこれ前も言ったかもしれないですけど、自分はこう取ってるようでも前の車の人からするとそこまで遠くないと感じるっていうのはこれあると思うんですよね。で今の車ってやっぱりミニバンとかね、後ろがこうストンと落ちてる形状の車多いじゃないですか。まあそれもあって後ろの車より近づきがちだし、なおかつショートノーズだしっていうところ、で車間距離が必然的にこう狭く感じるっていうのはあると思うんですよね。それによってこう自分からすると前の人にこう自分はそのつもりがないのに圧迫感を与えてるっていうことは、これ多分ねあるんじゃないかと思うんですよね。なのでまあ車間距離はね、まあちゃんと取ってね、開けて、まあ、走った方が、まあ、自分もまあ相手にとって、まあ、例えば今で私で言えば前の車の人に圧迫感を与えることもないですし、まあ、自分が逆にこう被害に遭うってこともまあ なくなるとは言わないですけど、まあある程度減らすことはできるんじゃないかなっていうところをねふと思ったんでちょっと今話してるんですけどね。いやなかなか難しい問題ですよねこれね。まあ難しくないか、別に自分がね各自皆さんそれぞれちゃんと車間距離取って走ればいいってだけの話ですからね。特にね、朝の通勤時とかのね混んでる時とかだとやっぱり、まあ、急いでるっていうのもあるかもしれないですしね。もう私なんかも全然余裕持って早く出るタイプなんで、もう その時点ですもうすでに余裕はあるって状態ですけど、やっぱり朝の、ね、車の流れなんかも全然違いますからね。いや本当車間距離は大事だなっていうのをね感じましたね。